赤星のリードの入ってねんだよ阪神タイガースの原口選手に来ていただきました。はい、よろしくお願いします。こんばんは。あ、どうもね、ごめんね、キャンプの前の大事な時期に1年ぶりに、いや、そうそう、去年も来ていただいて、はい、うん、ね、本当に大変な時期だと思うんですけれど、もうね、どうですか、順調ですか。はい、順調に体仕上がってます。いやいや、まあそれよりもね、まあ何よりも僕はもう本当先日ね、嬉しいニュースというか、5年間ですかね、まあ癌のこう治療ということで、まあ継続してね、治療を続けながらこう野球を頑張ってきて、まあ僕もずっとね、その頑張りは見てきたんですけど、どうですかこの5年間、はい、ね、やっとこう、まあこれなんていうの、寛解っていうの、一応完治、完治になるんだ、はい、もう完治、うん、寛解、寛解なんだろうなと思ってたんですけど、うんうん、先生が完治って言ってくれたんで、完治でいいんだっていう、そう、まあ、そこちょっと驚きましたね。まあでもそのね、まあ、この5年間って言ったら、もうもちろんその薬もね、はい、飲みながらずっとこう野球をしてきたわけですけど、しんどかったでしょ、正直。まあ最初のやっぱ1年2年はね、体調ね、優れない日もあったり、まあそういう体の面でしんどい部分っていうのはありましたけど、まあやっぱりね、大好きな野球をね、そのプロ野球で、まあしかも一軍にいる期間が長くいさせてもらってたんで、まあそこは本当にもう自分の中では病気を忘れても結果を出すっていう方に、あのマインドを持ってったっていう感じですね。そうだよね。だから去年も来ていただいてね、まあちょっとこういう話も多分多少したと思うんだけど、はい、やっぱりその、いわゆるね、まあ世間で言われるその、がんの、その寛解とか完治って言われるのが大体まず5年間っていう中で、まあ、どう、やっぱりそれをやっぱりこう言われた時の、その、はい、さっきね、その、寛解じゃなくて完治って言われたっていうのがあったけど、まあ多分、どうなのかなって気持ち的に、うん、そうですね。まず久しぶりに、なんだろうな。まあいつも定期検診は行っていて、まあいつもは特にそこまで緊張してなかったんですけど、うんうん、まあ、やっぱ、なんか最後の節目のその診察ってことで、急に診察室の前、扉開ける瞬間結構緊張して、なんか、はあ、こんな緊張するんやなと思って、ちょっと、なんかやっぱ特別な日なんだなっていうのは自分でその時思って、うんうん、やっぱりツイートとか X で上げたらやっぱり反響がすごくて、うん、なんか自分の中ではいつもの検診の延長で、うん、あ、一応報告を皆さんにしないとだなって、うんうん、チルアウトの時にもファンの皆さんが報告待ってますっていうのを、うんうん、言っていただいてたので、それも覚えていてあげないとだなと思ってあげたらすごく反響を、ね、いただいて、またメディアの方もすごくなんだろう、新聞だったりニュースに出していただいて、うん、本当に皆さんそんな気にしていただけてたんだなというのを改めて思って、うん、すごくね、無事に5年間迎えられて本当に幸せ者だなと自分で思いました。いやいや、本当に同じ病気でね、苦しまれてる方とかもたくさんいる中で、うん、多分グッチがこうやって頑張ってくれてね、向き合って戦ってくれてたことっていうのは、多分皆さんもね、皆さんの勇気にもなってたと思うし、多分これね、ごめん、俺ちょっとね、自分がそうなったことないか分かんないんだけど、はい、やっぱり日常でもさ、やっぱりその闘病ってさ、多分大変、すごい大変じゃんか、うん、って中でやっぱりこう野球をやり続けながら、それも一軍でさ、帯同しながら試合に出続けながらこうやるっていうさ、そのなんだろう、よくできたよね。そうですね。まあ本当にその、ね、皆さんにそういう元気な姿を見せたいとか、その、やっぱり病気から、治って、今頑張ってる患者さんだったり、ご家族の方にっていう思いはやっぱり、経験してきたからこそやっぱりなんか本当強くて、やっぱりそのためにはやっぱり一軍で活躍しないと、やっぱりメディアに露出しないですし、やっぱり活躍しないと、やっぱり新聞だったりニュースって取り上げてもらえないので、なんとかっていう思いでやっぱり、みんなにそういう話題を届けたいって思いで、もう野球やってたのも一つの本当に、頑張れた
理由の一つですね、うん、まあでもね本当にね多分相当なたくさんの人 もちろん同じ病気で戦ってる方だけじゃなくて、まあ、いろんなこう悩みを抱えてるとかいろんな病気を持ってる方にとってもすごく大きかったし、多分それが結果この反響っていうのとこにつながってると思うんだよね。だからもちろんマスコミメディアさんが取り上げるっていうのもやっぱグッチのことをやっぱすごいと思ってるわけよ、うん、その中でやっぱ戦ってるっていうところが、だから取り上げるっていうか、それをやっぱ発信することで多分いろんな人たちがこう勇気をもらえるっていうのが多分メディアも分かってるから多分それをしたいっていうのがあると思うし、だけど俺本当すごいなと思ったのが、まあまああのシーズン中ね、あの普通にこう球場行ってグッチに会ったり会って喋ったりとかっていうのは、まあ毎年のようにねその病気から復活されてからあったけど、全くそういう姿見せないもんね、見せないというかないもんね、ないね。うん、で間違いなくしんどい時もあるじゃん。例えばそのなんていうのかな、抗がん剤打ったとか、うん、そういう時とかもう普通にグラウンド行ったりもしてるわけでしょ、はい、でしんどい時もあるわけじゃん、はい、でそういう姿一切見せないもんね、うん、そうですね。やっぱりユニフォーム着たら、うん、やっぱなんかそういう気持ちってなんかアドレナリンかわからないですけど、 あるんだろうけどなんか気持ち的に感じてないみたいな。やっぱりそれぐらいやっぱユニフォーム、ね、着れるっていう幸せもそうですけど、やっぱり戦闘態勢に入るというか、うん、気持ちもねやっぱ入るんで、特に痛いとこあグラウンドの前ちょっと痛いなと思いながらも、うんうんうん、ユニフォーム着てグラウンドしたら意外とやれるなって、なんかそういう感覚に近いですね、うんうん、だから多分ねこれ分かんないけど、僕が一緒にもしねグッチと一緒に野球やってたら、多分ね言い方はおかしいかもしれないけど忘れちゃうぐらいそうだったっていうことを、うん、だからみんな多分チームメイトももう多分そういうことをこう頭にないというかね、原口さんやっぱすごいな、最初の頃は多分そう思ってなかったかもしれないけど、でもそう思わせるだけのやっぱすごさがあるよね、うん、うん、やっぱなんかさずっと気使われてしまうっていうのもさ、なんかちょっと本人的にもさ、うん、なんかあるじゃん。そうですね、だけど多分もうそうさせないなんかグッチの力というかオーラというか持ってるものというかそれがあるから、正直俺もさいつも心配はしてたけど、でもグッチに会うとなんか心配がなくなるというかさ、いい意味でね、ほんといつも元気だよなっていう、そういう姿一切見せないし、それがでもその多分しんどいメンタルとかもねやっぱきつい部分であったと思うし、すごいなと改めて思いましたし、まあ何よりもそのまあ完治って言っていただいた時のご家族の反応ってどうでしたか。うん、まあ、すぐにはちょっと病院内だったので電話できなかったんですけど、うん、本当に良かったねと、うん、はい、でその日か次の日に、妻と子供たちでみんなであのケーキ手作りして、お、はい、チョコレートにあのなんだ、なんでだったっけな、5年間お疲れ様でしたって、 ありがとう、みんなありがとうって、うちの乾杯はバボスなんでプライベートもバモスでした、子供が大好き、バモス、いやいやもうグッチイコールバモスになってる、本当なんかバモス原口になっちゃって、 V が T 岡田さんだから V 原口登録名です、変えたらあるなと思った、 V 原口、はい、うん、だって V 自体がさ、まあ、バモスの V かもしれないけど優勝の V でもあるしさ、ビクトリーね、だから V 原口、そうなんだよ、この SIC は T 岡田と V 原口抱えてるんだよ、うん、いやそんな真剣な顔で言わないからそんなマジ顔で言われてもさ、キャンプ行ったんだよ岡田さん、登録名 V 原口どうですか、岡田監督はね名前 T さんもね命名してっていうのもあるから、いやいやもしだよそれ言ってさ言っておおおおええやって言ったらどうするのどうする口、もし例えば本当冗談だけど監督に言って、あの原口がねってこんなあの言ってましたけどどうですか言うて、って言っておーええよって言ったらする、ちょっと困ります、困るでしょ、困る、絶対困るって、そりゃイメージだけでいいから、うん、もうそれはねグッチイコールバモスはいいんだけど、いやいやいやそれはないと思う、いやいや OK とは言わないだろうけど V 原口まあそれはインパクトはあるけどね
バッターは V 原口っておかしいでしょ。こう代打で出てきてさ、みんな盛り上がってくれてる。その V 原口言わなじみをファンの人がバボーさ。あ、そうそうだね。うん。とかさ、うん、まあまあ そうなりやすいけど、ただなりやすいというか、もう今でもなるから。うん、もう今でもなんかね、その愚痴が出てきたらみんなでなんかバボーってなってくれたらいいかなとは思うけど、ね、まあでも本当に、なんだろう、家族も嬉しかったでしょうし、ご家族がね、一番嬉しかった、まあ、多分、グッチの苦労を一番知ってるし、まあ、うちの事務所もね、みんなやっぱり、ね、何よりも嬉しかったというか、社長なんか一番嬉しかったでしょう。そうだね。うん、もうだから、本当、グッチと一緒の、もうずっと一緒に病院に行って、うん、でも、同じなんかちょっと流れがあったよね、その最後の日も。いつもの検診のような感じで、ちょっと、僕らは緊張感がありながらな。毎日ってもう大丈夫、もうほぼ大丈夫って思ってるやん、うんうん、ちょっと毎日っていうのはちょっとどっかやりながら、いやまあそりゃそうだよ、あったよ、うんうん、だって過去に、まあ、僕もいろんなね知り合いの方でそう同じ、うん、まあ、場所は違えどがんで闘病されてた方って知り合いで結構いるんだけど、唯一僕の中でね、あのもうちょっとでっていう人がいた、もうだから今4年ぐらいで、あと1年ぐらいあれだったらっていうタイミングでやっぱちょっと再発してしまった人とかもいたりもしたから、あのそれ考えるとね、やっぱこの5年って結構多分長いと思うんだよ。実際にどう、そのなんか感じる？当時病手術した当時は、あ、5年先312、なんか全然考えられないなって、全然イメージできないなって思ったんですけど、今立ってみたらあっという間だったなって、なんかもうなんか2019年なんかあったなとか、結構もうあっさり来てしまった感はあっという間に過ぎたなっていうのはありますね。まあでも多分これはあのグッチが多分野球に取り組む姿勢というか、真摯に5年間野球に向き合って、やっぱ野球というものがあったっていうのは多分すごく大きいと思うんだよね。うん、これ例えば、その病気のせいで、もしかして野球を離れなければいけない可能性だって、なきにしもあらずだったわけじゃんか。で、それをもし野球離れてたとしたら、もしかしたらこの5年っていうのはね、すごく長く感じたかもしれないし、やっぱりこう、野球という没頭できるものがあったからこそ、5年っていうのがね、あっという間というふうに感じてるのかもしれないし、その中にやっぱりこの5年間って、すごいいろんなことがあったじゃん。もちろん去年はね、うん、チームが優勝して日本一にもなってっていうその輪の中に加わることができて、でバモスってね、うん、できたっていうのも多分すごく大きいと思うし、うん、だからそういう意味で言ったらやっぱグッチのその支え、その病気との闘病との支えっていうのがやっぱ野球だったと思うし、でそのファンの方であったりね、いろんな方のこのメッセージだったりいろんな励ましの声があったからこそ、多分5年間っていうのはそんなに長く感じられなかったのかなとは思うし、だからある意味ありがたいよね、その5年を短く感じられたってことは、グッチのこれからの人生において、野球人生じゃなくてこれからの人生においての、まあこの5年間だったのかなと思うから、もうこっからはね、ある意味もうそのちょっと病気のことは今までよりも少なく考えられるし、また一段とね野球のこと考えられるって考えたら、また違うね、ここからの野球人生、そして普通の野球終わってからの人生のことも考えられるでしょうし、そういう意味で言うと本当に良かったね。良かったですね、本当ね、一区切り、本当ね、無事に迎えられてほっとしてますね。だからちょっとやっぱりあれだったんじゃない、今年そのまあキャンプはね、一応あのそのベテラン組はまあほとんど二軍スタートという形で、グシカーからグッチもスタートになってるけど、ちょっと自主トレもなんかちょっと気持ちがちょっと違ったんですか、今年。はい、やっぱり、終わってからの方が、気持ち楽になりましたね。そうでしょう。全部。意外とあの、まあ、検査がしてから、少し、何週間、一週間ぐらいかな、空いてたんで、そこの部分はちょっと、うん、ああ、ちょっとな、心配やな、まあ今まで大丈夫だったにせよ、やっぱり、なんかすごい心配を。怖さはありました、ね、だからまあそういう意味で言うとね、この2024年シーズンっていうのはまたちょっと新たな、うん、気持ちというか、はい、まあチームとしてもそうだし、はい、個人的にもまたちょっと新たな気持ちで迎えられるのかなとは、うん、すごくだからグッチにとってはだからこの2024年っていうのはね、すごく大事というか、まあ、ある意味なんかそのすごくモチベーションとしてまた
ある意味ね、新たなスタートというか、リスタートというか、っていうシーズンになるのかなとは思うんだけど、その辺は。いや、まさしくその通りで、まあ、まだね、キャンプ迎えてないんですけど、自分の中では、一つ、いいスタートが切れたなっていうのもあるので、うんうん、まあ、このいいスタートをこの1年間ね、継続できるように、いいキャンプ、オープン戦と、うん、準備していきたいなって気持ちですね。今日の放送はバイトするならエントリーさんの提供でお送りしました。